はい、皆さんこんにちは。マイクロンのルアーフィッシングチャンネルです。今回はですね、避暑地に来ております。なんとですね、場所は長野県の白馬村というところにある八方二霊池さんに来ております。ここはものすごく水が冷たくて、長野県といえば、豊かな自然が特徴だと思うんですけど、この八方二霊池さんは北アルプスの白馬大雪渓から流れてくる雪解け水を引いているということで、ものすごく水温が冷たい、釣り場さんになってます。今ですね、8月の、下旬になるんですけども、なんと水温がですね15度を上回らないということで、8月じゃありえない水温ですね。さすが長野県北アルプスの、恵みというべきですかね。見ての通り、もうめちゃめちゃ綺麗なロケーションで、ヒレピンのですねすごい綺麗なニジマスたちが、今日も相手してくれてますので、しっかりとですね楽しんでみたいと思います。それでは参りましょう。